こんなのがちょっと白いな。これ、むずいじゃ逃げない。これ逃げられたな。どうぞな。こっち気持ちいい。これなんとかな。相手のこうしっかりでこここうしっかりこ相手のそうここにいた中でこの見たここにということはここが違うそこにここが違うこれにいたいことはこれ違うこれでいいんだけど、また稽古ここにするしもらってこう稽古してこれもこうかすはいここに使うよどけばいこうしっかりもう一回こうほったら終わりじゃないなんかすごくつながったもうええよもうええよこうしてこれもねここ使うほらここ使うこれもどうでこんなん強いな。間にかけこんなん強い。これ逃げられる。逃げられたらこっち気がいいの。これまずこれどここう空間入れる。これを手でやったらこう止まる。一回止まる。よっしゃ。上にも手上げて、シャーレコの手こけ。ああ、これ。あれやったらこれ食べた。これやってみて。これでまたこう関節があるけどね。これはこう関節がかかるよね。これはね、手取りです。ここまでいったんだ。ここにやる。ここにやる。ここにやる。ここにやってもここにしてここ。
これの、これの、これのこと。ここがここ。どうぞ。はいです。
こう触れたら今度裏もこれ使うこう使うこうするなこれもいいこうするこう見てねここがとおぼすなねこう来てもここ使うここ使うここ使うこうガスここもとったらコーヒーみたいなわけとどうも音と出すけどもったコーヒー毛が立ったやつなのこの裏も私がこれがこうしようこれがこれがこう私は彼から言ってるけどみんながこれですよね。そうそうそう、これ来る。これ来る。これ軸が、これ来る。これ軸がない。これ来ない。これこう。そうそう、これ来る。あ、これで今。これもこう。こう。そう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 これあれおおそうそう出ながら
だから仕事だって基本は。だから休みになったらじゃあ行こうか。まあ奇跡的に取れたらね。そういう感じですよ。だってその前に松山で休み取ってるから。それでもいいじゃん。じゃあうちの社長に言うてよ。だから結局取れたらじゃあ運転して。ああ、車やだ。バスがいい。ああ、どっちにしても。でもまあもうどのぐらいの人数だったらバスステファンさんに。バスで言ってやる。ステファンさんに概要とか全部細かく説明して。ちょっとまずね、福山さんまず日本語でいいから僕とステファンさんにメッセージ前言ったでしょ。バスのなんかリンクを持ってます。持ってないそうだ。どうやって行ったの？何バスで行ったんですか？知らない。バスのところに行って買ったから分かんない。あ、わかりました。了解です。そんな予約なんてだから言ってるじゃん。私がそんな個人的にわけがないんだよ。前一人で行ったんだっけ？違うよ。一日だって長友さんが来てくれたの。ああ、わかったわかった。で帰りにお母さんに車で行ってもらって、この駅のところに買ったの。中澤のフェイスブックアカウント持ってないのかな。後で聞きましょう。持ってんじゃないの？若い。だから彼にアレンジしてもらったらいいじゃん。だからその辺のアレンジがしんどいんですよ。だからなんでそんな持ってないの。お腹が痛いんです。お腹が痛いんです。お腹が痛いの？なんで？呼吸力が枯渇してるの。古川さんに当日何時ぐらいに行ければいいですか？せめてうどんぐらいは食べたいかななんて。多分古川さんのことだからいっぱい来てくれるんじゃないですか。バスが最近ですかって聞いて。だからちょっと福山さんメインでちょっとその辺アレンジをお願いします。いやだからとりあえずステファンさんに行くのかどうか。行くってだからあの人は。いやだからちゃんとあれで演舞するのかとか。するでしょ。したらいいじゃん。いやだからそれをうちしっかりいやもうそれこっちで決めることですよ。したから。だからもうそれだったら僕はメールしますよ。だからだから何時のバスで一緒に行こうって言わないとあの人行き方とか分かんないから。
それほど痛くはないです。本当にありがとうございます。
素敵です。人の悪口ばっかり言う。細かくないね。細かくないよ。愛情ですよ。ないかな。愛情はない。ここから近いね。ここしゃべる。ここにためたもないことない。全部
今日はこれで、セミナーは終わりになります。で、明日なんですけど、朝の9時半から、今日の、午前中でお昼からした今熊野小学校の方で、セミナー、2時間半検討上のセミナーやりますんで、検状をお持ちの方はできれば参加される方は持ってきていただけたら助かります。なくても参加は全然可能ですので、午後1時から、第1回愛心館京都の演舞大会になりますので、見学とか参加とかぜひぜひ気軽にお越しください。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。そうですね。ありがとうございました。